はい、どうも皆さんこんにちは。昨日一昨日はね、すっごい天気良くて季節外れのいい天気だったんだけど、仕事の都合でバイクに乗ることができませんでした。残念。というわけで今日ね、乗ろうかと思ったんですが、天気は予報的には、雨が降ったり止んだりという予報なので、泣く泣くバイクに乗ることを諦めまして、その代わりなんか動画撮ろうって決めてたので、一本バイク関係の動画をこれから撮っていきたいと思います。で、何をしようかなと思ったんですけど、僕の乗ってる VMAX、 通称マシンですね、のマフラーのバフンを取ったら音の差があるのかっていうのをやってみたいと思います。もちろんあのバフルがついてれば車検対応のマフラーです。マフラーは RC 甲子園のフルエキチタンのマフラーとなっております。それではあんまり話してもしょうがないので、早速バイクの方に行ってみたいと思います。はい、それではね、早速ね、バフル見える？この中にある、これ、これ、あとこっちにもね、あるけど、これを外していきたいと思います。まずは、この状態でのエンジンの音、聞いてみてください。これがバッフルがついた状態のエンジンの音でした。それでは外していきます。バッフルはこのネジ1本で、あっちな、あっち、こういう風にね、ここのネジ1本で、手が黒くなっちゃった、こんな感じで止まってます。同じようにこっちも外していきます。見て、バッフルの形がほら、ここがちょっとテーパーになってるんだね。気がつかなかったけど、なんか意味があるのかな。それではバッフルを取った状態での VMAX1200 マシンの鼓動を聞いてください。はい、今回の動画、僕のマシン VMAX1200 RC 甲子園フルエキチタン製のマフラーのバッフルを外してみたらどんな音になるのかという動画でした。今回の動画が面白かったよって方はですね、ぜひグッドボタンをよろしくお願いします。そして合わせてチャンネル登録もしていただくと非常に喜びます。それでは皆さん、またねー。